皆さんこんにちは。内科皮膚科医の友利新です。今日はクリニックにいらっしゃる患者さんの中でもダントツの悩みナンバーワンの毛穴についてお話ししようと思います。毛穴について悩んでいる方は結構多いと思いますので、スキンケアでいろいろやってる方も多いと思うんですけれども、そんな毛穴ケアで皆さんが誤解しがちなことを今日は5つ挙げてお話ししようと思います。そうなんですよ。結構皆さんね、誤解して、間違ったって言ったらあれですけれども、無駄な努力をされてらっしゃる方も多いのかなと思いますので、そういったちゃんと知識があってやっていくと毛穴も目立たなくなっていきますので、そういったことをお話ししていこうと思います。では早速始めていきます。まずお悩みというか、皆さんに聞かれることが多い1つ目、毛穴の数は減らすことができる。実はこれは間違いです。そうなんですよ。毛穴というのは生まれた時から数が決まっていて、あと開き具合というのもほぼ決まっています。なので毛穴の数を減らすことだったり、開きを完全になくすということは難しいんですね。なんですけれども、ケアをすることで目立たなくすることは可能です。ですから毛穴の数、鏡をこうやって見て、毛穴がここにいっぱいある、この毛穴がもうなくなるようにではなくて、毛穴を目立たなくするっていう風に考え方をシフトしてケアをしてあげてください。2つ目、汗をかくと毛穴の汚れがきれいになる。これも間違いです。結構皆さん誤解しがちなんですけれども、その毛穴の目立ちが分かる皮脂腺と呼ばれるものと汗が出る汗腺というのは全く別なんですね。なので汗をかくのは汗腺と呼ばれるところなので、皆さんが気になっている毛穴は汗で汚れが流れ落ちるというわけではありません。なので汗をかくことと、毛穴の目立ちっていうのはあんまり意味がない、関係がないんですね。なんですけれども、汗をかくこと自体は肌に悪いことではないですから、汗をかくこと自体はいいんですけれども、イコール毛穴が目立たなくなる、毛穴の汚れを落とすっていうものではない。なのでお風呂の中で汗をいっぱいかくと毛穴の汚れが落ちたっていうのは感覚の問題です。残念ながらそれは誤解です。3つ目、冷水、冷たいお水で顔を洗うと毛穴が引き締まる。これも間違いです。毛穴っていうのは開いたり閉まったりっていう、そんなに簡単にするものではないというか、もともとそういうものでもないんですね。なので冷水というか冷たいお水でパシャッとやると一瞬はキュッと引き締まることもあります。ただこれは本当に一瞬ですぐに元に戻りますので、あまり意味がないんですよ。気持ちがいいから冷たいお水で洗うという場合だったらいいんですけれども、無理して冷水で毛穴を引き締めるために、どんなに真冬でも寒いけれどもお水で洗うっていうことはあまり意味がないと思っていてください。それでは4つ目、毛穴の黒ずみは全て酸化した皮脂である。これも×です。もちろん黒ずみ毛穴の原因というのは、毛穴の中に詰まった角栓の表面が酸化して黒くなったというものが多いんですが、実はそれだけではなく、日本人の場合は毛ということも多いんですね。はい、毛です。日本人の毛は外国の方と比べて黒いですよね。なので結構お鼻の周りって太い毛が生えがちなんですよ。でよく見てみると毛穴の黒ずみだと思って酸化した皮脂だと思っていて、一生懸命ケアしていたけれども全然良くならないって言ってクリニックにいらっしゃる方を診察してみると、意外と産毛だったっていうことが多くて、お顔の脱毛すると良くなる患者さん多いです。なのでしっかりとケアをしても全く黒ずみが改善されないっていう場合は、顔の産毛という可能性もありますので、一度クリニックに診察に行くといいかなと思います。では5つ目です。毛穴の詰まりだとか開きの原因と思われている角栓、この角栓は悪者だ。実はこれも×なんです。皆さんは角栓は詰まり毛穴だったり黒ずみ毛穴の原因でいらないもの、悪者だと思われがちなんですが、実は
この毛穴に角栓があるということで、雑菌だとかが体の中に侵入するのを防いでくれているということもあるんですね。なので角栓ができること、毛穴の中に角栓が、詰まるという言い方をするとあれなんですが、角栓が毛穴の中にあることっていうのは基本的には体の生理現象で、どんな方でもあります。なのでそれを思いっきり押し出していくっていうことはお肌にとっては良くないことですし、すぐにお肌は大事な角栓がなくなった、もっと作ってくれって言ってどんどん作るようになってくるんですね。ですから角栓というものを悪者という意味ではなくて、私たちの肌を守るものなので、作りすぎないように抑えてあげるっていう感覚に戻していただければいいかなと思います。ですから絶対に押し出すとか無理にギュウギュウでやるっていうようなことはやめていただいて、毛穴のちょっと表面に出てきたものを軽く削ってあげるというか、なくしてあげる、表面だけを薄くしてあげるというイメージでケアをしていけばいいと思います。なので角栓を悪いものというふうには思わないようにしてください。まとめると、まず1つ目、毛穴の数は減らすことはできません。2つ目、汗をかいても毛穴はきれいにはなりません。3つ目、冷たいお水で引き締めても毛穴は小さくなりません。4つ目、毛穴の黒ずみは酸化だけではなくて、もしかしたら産毛の可能性もあります。5つ目、毛穴の詰まりの原因、角栓は悪いものではなく、人間の生理現象の一つです。どうでしょうか？皆さん結構誤解していること多かったんじゃないでしょうか？これを見て少しケアを変えていただければいいかなと思います。そして次回の動画では毛穴の引き締めの仕方、そして毛穴をどうやったら目立たなくするかっていうのを医師の目線でお話ししたいと思いますので、次回の動画もぜひご覧ください。このようにこのチャンネルでは医師の目線で正しいスキンケアや化粧品についてお話ししていきますので、よかったらチャンネル登録もお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。さようなら。